こんにちは、みえこです。今日はアップリケのパターンを使ってタペストリーを作るので、作り方のご紹介です。さて、この包みは何でしょう？それは動画の中で見つけてね。こんな赤いお花のアップリケを作ることにしましたよ。それでは作り方のご紹介です。まず32センチ ×32 センチの布を用意します。そして目印にするための印をつけるのでアイロンをかけます。4等分に折ります。しっかりアイロンをかけますよ。次にまたこれを三角に折ります。広げてみるとこんな感じになっていますよ。そして今度は用意してほしいものがあるんです。それは何かと言いますと、こんな葉っぱを用意してほしいんです。これは月桂樹の葉っぱを使っています。まずはこんな細い葉っぱはちょっと使えません。こんな感じでふっくらとした大きめの月桂樹の葉っぱがちょうどいい感じですよ。そしてこれを型紙にして使います。厚紙に葉っぱの大きさ書いて、これを切ります。そのまま葉っぱを型紙のように使ってもいいんですけどね。ここは切ってみました。そして接着芯を裏表を確認しながら、糊のない方向に鉛筆で葉っぱの大きさの線を引きます。使いたい枚数を書いて、そのまま型紙の大きさで切ります。裏表間違いのないように数字をつけておくと便利ですよ。そして布の上にこの接着芯を置いて一度に全部アイロンをかけてしまいます。小さいので1個ずつつけるとアイロンにくっついてしまってなかなか扱いづらいんです。ですからこのように何枚か重ねて一緒にアイロンをかけてしまいます。しっかりアイロンかけます。アイロンをかけ終わったら4ミリぐらいでしょうか。5ミリでも大丈夫ですけどカットします。次に軸の部分に使う布ですが、これを 3.5 センチの幅で切ります。斜めにバイアスの方向に切ってくださいね。これを半分に折ります。そしてこの布の斜め方向に縫い付けます。中心あたりに折り印をつけて、ここにこの黒のストライプの布を置いて
5ミリぐらいの縫い代で縫い付けてしまいます。そのまま縫い付けてそのまままつってしまうので、細かく縫わなくてもいいのでさっくり縫い付けてください。縫い終わったら今度は葉っぱを縫い付けます。この辺かなというところに置いて待ち針を刺して、ちょっと慣れない人はしつけをかけると便利です。刺繍糸で今回縫います。これは DMC 社のものを使っています。しつけかけなくてもしっかりできるよという人はこのまま行ってください。アプリケは一般的に祭り縫いをしますが、今回は簡単に作りたいのでそのまま縫ってしまいます。刺繍糸でちょっと大きめでも構いませんよ。接着芯がついているの折りやすいからそのまま縫ってしまいます。角の部分は畳んで、この部分がほつれてきやすいのでしっかりとここだけは留めておきます。そして最後のところもきれいに畳みます。祭り縫い苦手な人にはこれはとっても便利ですよ。最初と最後の角のところだけはしっかり留めましょう。裏はこんなようになっています。3個目の葉っぱもストライプの黒の布の上にそのまま縫い付けます。真ん中を押さえておくと葉っぱらしくてちょっと可愛いかなと思いました。これを全部縫い付けます。12枚縫い付けましたよ。今度はお花の部分を作ります。5センチの幅のバイアスの布をカットします。これをバイアステープメーカーでバイアステープを作ってしまいます。ちょっと赤では分かりづらいので、印をつけた時に分かりづらいので、この白に赤のドットの布でご説明しますね。まず真ん中に定規を置きます。物差しを置きます。そして端から印をつけていきます。布の端から鉛筆で3センチのところに線をつけていきます。目印をつけていきます。端まで、布の端まで全部つけますよ。今度はこの下につけた3センチと3センチの真ん中にまた印をつけます。上の線も3センチずつずれたところに3センチずつずれたところに線をつけます。点をつけます。これも端まで全部つけます。
縫う順番はこのように斜めに抜いていきます。それを端まで縫います。縫うとこんな感じになりますよ。ちょっと大きめの針で運針で縫います。これを端まで全部縫ったら糸を引いてこのようにシワを寄せていきます。これが花びらになるんですけれど、端まで全部引き寄せたら糸は切らずにそのまま置いておきます。これを赤い布にチェンジして今度は真ん中に縫い付けます。縫い終わりと縫い始まりのところ、布の切り端のところは重なるようにします。もし途中で布が足りなくなった時はその部分重ねれば大丈夫なので布の大きさは問いませんよ。これを針でだいたいこんな感じかなという目印をために一旦こうやって重ねてみます。そして縫い付けます。土台の白い布に縫い付いていればいいので特に細かくする必要もないのでどんどん縫っていきます。外側と内側両方縫うと綺麗に花びらができると思います。裏はこんな感じですね。今度は残りの花びらも縫い付けます。同じように花びらの端のあたりからどんどん縫い付けていって中心まで縫い付けます。布の切り端は中にしまい込むようにして縫い付けます。全部できましたよ。アップリケ簡単でしょ？出来上がりです。最後まで見ていただいてありがとうございました。また次は別のパターンを作りますのでまた次の動画でお会いしましょう。さようなら。